これでピュッピュッピュッとなるの。ならない。で、ランプがここに赤く、どこだったっけ？ここか。はい、掃除機が壊れました。新しいのに買い替えです。運転お疲れ様でした。ナショナル。何点のお疲れ様。ね、何しろここがきちっとなってなかったけど、まあこんな問題じゃないわ。これは完全に。